します。はい。わあ、すごい、早速。わあ、すごい。ありがとうございます。やっぱりあの一番名物のあれ人気ですかね、あのそこ書いてある、はい、人気ですよね、ですよね、はい、そしたらですね、もう迷わず今日はそれをお願いします。これね、種類があるんですよ、ね、種類がある、なるほど、これはお餅と卵が入ってます、はい、これは入ってないんですけど、これはキムチ好きだったら結構美味しいです。あ、なるほど、これいいですね、はい、デラックスエビ天が入ってます。あ、なるほど。サラダと、あ、デラックスになるとこれまでついてきちゃうんですね。そうです、そうです、そうです。あ、なるほど、はい、卵好きだったらここに卵入れることもできるんです。もうできる、うん、お餅好きだったらもうこっちの方がお得かなと。お得、これは餅は入ってないけどキムチが入ってる、そうです、キムチ入って美味しいです。あ、なるほど、これいってみましょうかね。そうですね、キムチ味噌煮込み、はい、お願いできますか。はい、はい、はい、します。はい、量は普通でいいですか。普通でいいです。はい、はい、ありがとうございます。はい、メニューを見ていきましょう。倉敷名物のぶっかけうどんもございます。味噌煮込みうどんにこんなに種類があるとは思いませんでした。こちらのカレー満腹というね、右側の商品なんですけれども、非常に変わったメニューだそうです。もちろん通常のお出汁で食べるうどんもラインナップが豊富です。それに加えてご飯もの、丼ものもですね、これだけの充実具合でございます。もう味噌とカツが合わさってしまったらですね、もう美味しいの確定でございますね。お、これもしかしてあのエビ天のトッピングとかさっきのやつにもできるんですか、別で。あの、申し訳ないです、エビ天トッピングしてもらっていいですか、キムチあれに、キムチ、そうそうです、お願いします。エビ天1本ね、はい、1本、はい、土か、すごい全部土壁、昔ながらの、なんとライスおかわり無料ですっていうことですね。まあ、物足りない方、これありがたいかもしれないですね。ちなみにあの創業年数でいうとどのぐらいになられてるんですか。うん、創業何年になるかな。わ、工事だね。小島で一番古いうどん屋って言ったらやっぱりこちらですか。やっぱそうですよね。50年。ええ。あ、そうなんですか。そうですか。これはでもすご、あ、稲ですかあれ。すごいや、稲が練り込んでる。あ、そうそう、あの YouTube って、はい、あのまた見てください。はいはい、いつ載せます。1週間から10日いただいとったら行ったところ大体。10日後ぐらいに。絶対出てます。はい、そんな感じ。何から出せる？浜さんの日常っていうチャンネルなんですよ。はい。はい、お願いします。浜さんいうのはひらがな？そうです、ひらがなです。はい。浜さんの日常。日常これ家紋とかですか？これ。すごいな。これカフェ屋さんのメーカーの。メーカーのマーク。そう。家具屋さん。最初からだけ。この家具屋さん、すごい今も作ってる。あ、そうなんですか。これはでもそうか、20年前こう作った時に作ってもらった。いやいや、ここらも見せた時から、最初から50年もの。もう40年以降、50年までいかないかも。あ、すごいな、うん、40年もの。このね、家具屋さん、いまだに家具を作られているということ、すごいや。一番古いのはあのこの後の代どなたか続けるようにはちゃんとなってるというか、まさか
潰れちゃしまわないですよね。こう もし代替わりっていうか なった時には残念ながら、マジっすか、やっと食べに来れたのに。まだでもね、全然続けてくださりそうなんでね。ほんとほんとね。そう、煮込みっていうと名古屋の方かなってイメージはあるんですけど、味噌煮込みってなかなか名物にしてるお店岡山でないですよね。名古屋と全然違うから楽しみに食べてます。赤い味噌じゃないってことですね。楽しみ、楽しみ、うん、すごい厚みじゃん、すごい。美味しいですね。たまにね、なんかそればっかり。なるほど。めっちゃうまいね。
揚げやばいっすね。これお稲荷のさんのやつですか。やばいっすね。めちゃくちゃうまい。うん、最高。あ、YouTube なんですけど。YouTube に上げろ。はい。すごいな。どんどん宣伝してよ。あ、本当ですか。よく怒られるんですか。ちょこちょこ。今日初めて来させていただいて、最高の美味しいですね。ほらね、うまい、最高です。天ぷらもうまいよ。本当、いや今日そう思ってちょっとつけちゃいました。エビを。あの家はどっかで聞いてきた。いや調べてきました。調べて。味噌煮込み珍しいじゃないですか。うん。
肉や。ごちそうさまでした。はい、どうもありがとうございます。あ、こちらで、はい、了解です。ごちそうさまです。ありがとうございます。めっちゃうまかったです。あ、そうですか。よかった。最高。1150円。ちょっと数えてください。お願いします。はい。はい。はい、はい、ちょうどあります。はい、もう必ずまた来ます。はい、よろしくお願いします。天ぷらも最高でした。あ、そうですか。よかったです。しっかり宣伝しておきます。はい。ごちそうさまでした。また来ます。ありがとうございます。はい、行ってきました、味噌煮込みうどんね、広吉さんですね、浜さんね、初めて来させていただいたんですけども激うまでした。キムチ入りをね、食べてきたんですけど、このキムチの辛みも加わってね、もうなんとも絶妙な味わいでした。そしてね、エビの天ぷら、別でつけれたのでね、つけさせていただいて食べたんですけども、サクサクでね、プリンプリンのエビがね、もう大変美味しかったです。天ぷらもね、かなり美味しいお店だと思うんでね、ぜひ皆さんも一度行ってみてください。それじゃあみんなまたね。